藤田ファミリー。ミラ見て、スイカの船。何これ、花形の湯。ここが袋だね。開けてごらん、そこ。ミラ見て、着いたよ。サンビレッジトクラ湖オートキャンプ場。ここ左側見て、トクラ湖だって。あんなやつだ。最初こっちで行かなきゃいけないのか。やば、暑い。コートもある。コート乗れんのかな。これ釣りしてる人もいる。釣りできるってなってたよね。ヘラブナとかでも船食えないよね。食えない。あとブラックバスとか。多分ブラックバスはいないんじゃないかな。いて。ここがフリーサイト。アスレチック。ママ大変です。変な人たちがいます。え、なんかさ、ここにいるさ、知らない人たちなんかさ、自己紹介していくんだよ。何々何々県何々何々から来ました。何々です。それも言ったら。やだ。ずっと。え、どこがトイレっつったんだろう。あれ、これじゃない？あの緑、これキャビン島でしょ。
ってるの？ハンバーグ。あ、これ丸にするの。では丸のやつ。ハンバーグ。ハンバーグ。ほんとだ。白いハンバーグ。何書いてんのセラ？そうさ、白いとこやれば見るんだけどさ、これむずいってすごくやば。さっきやばいね。すごく手が痛い。力入れてまずノルディスクのカーリ欲しいな。大きさは？ 12でいいじここで焚き火しよう。ゃん。大ロープあるけど大丈大丈夫じゃない？今チョコイルあたりで。天気が良き。夫。風ちょっと出てきたね。ミラ、鍵じゃなくていいよ。あ、これやっぱそう。え？鍵のところに入れるの？鍵じゃなくてよくない？いや、もう手遅れでしてる。キラちゃんの曲は？ミラちゃんナイス。カラフルなやつね。はい、バニラどうぞ。はーい。バニラ。バニラ。はい、気をつけてね。今食っていい？うん。座って。はい、先にパステルマーブルありがとうございます。この子です。気をつけてね。はい。座って。ピュンって弾くやつじゃない？昔のパチンコね。分かってるんだけど何も入ってないんだよこれ。あのさ、カバン下に置かないけ座れなくない？あ、ちょっとやばいかも。スイカ？スイカ。ストロベリーじゃないんだよ。はい、どうぞ。わお。じゃん。ブルーベリーチーズケーキ。危ない。スイカ味はどう？スイカ味なの。ああ、スイカだね。ほんのり。スイカスイカって感じ。スイカ？スイカ？バニラに近い。食べてみる。バニラに近い。わかんない。バニラでしょ。バニラでしょ。美味しいねこれ。うまいことだけよ。ミラのカラフル。ね。いろんな味するんでしょうね。今から戻ってバーベキューなんだけどな。
あっち炊事場。あ、洗濯機ないある。ここにこれ洗濯機。あ、本当だ。でも管理棟がいいね、トイレは。何時から使えんのこれ。見ない怖いから。わ、シャワーいいじゃん。帰っていくんだ。ぐるーっと回んなきゃいけない。みなちゃんはお友達とのお別れが悲しくてもうブルーよ。どんまい。悲しいね。あ、遊んだからね。またどっかでね、会えたらね。温泉入ろうって言ったじゃん。いいね。あー、なるほどね。ただ雨なんだよね。うわ、いいな。音出してんじゃん。いいな。乗る？でも雨なのよ。あれでも乗ろう。ね、乗る？ピチピチになるよ。あの人が乗るときにはまだ降ってなかったんじゃない？この足つぼ痛い。あ、足つぼ痛い。ミラの足跡ついてる。なんかゆで卵の匂いしない？ゆでする。見てくれてありがとう。バイバイ。かわいいハートポーズ。見てくれてありがとう。バイバイ。ハートポーズしてみて。見て